小野山です。次は玉川小学校前です。内科、小児科、糖尿病内科、内分泌内科の玉川スマイルクリニックへお越しの方はここでお降りになると便利です。
バス停から見えるビル2階大田眼科草津駅前コンタクトへお越しの方、いびき、無呼吸の治療のご相談、滋賀睡眠クリニックへお越しの方はここでお降りになると便利です。痛みの少ない医療脱毛、ニキビ治療のことならバスを降りて約3分のアクシスクリニックへご相談ください。車内に見忘れ物がなく